皆さんこんばんは、絆長崎です。今日はレオくんスペシャル、ミニミニの世界。くーちゃんが一つだけみたいな顔してましたんでね、一つだけ絆に、キララちゃんに、スラちゃんにもレオくんはおすわけしたみたいですね。これが大阪の大阪湾で獲れたマイワシ、お刺身用がお買い得でした。もうカットした後にもごちゃごちゃってなってしまいましたけれども、今日はキリンラガーでなんやかんやで晩酌開始でございます。悪魔的だって、なんかこの間このパターンなっとったよね。くーちゃんいい仕事してますね。あ、忘れてました。完成しました。昨日よっこいしょ、4個分ジョッキーに入れた状態です。私が都市伝説にしたいジョッキープリンでございます。よいしょ、久しぶりに作った。これは3回目ぐらいでしょうかね。早速ちょっと味見だけしてみましょうかね。あ、こんだけしか取れんかった。マスオさんが出てくるぞ。これだけなのがいい。って。甘いけど、どうしよう。猫の手も借りたいし、猫の言葉も借りたい。どうする。ああ、ごちゃごちゃなってしまったけど、もっと食べたい。どうする、カイ君。フレニャン、ニャニャン。なんて？フレニャン、ニャニャン。フレアって聞こえた。フレアって、フレニャンってことか。フレニャン。振って出てこんやろ。無理やった。開けたまえ。諦めました。ちょっと出ました。あ、こぼれた。もうちょっといただきます。うまい。あとでゆっくり動画化していただきます。うんば、やっぱ昔ながらのこの手作りのプリンはうまかですよね。作ったことがないですっていう皆様、ぜひ一度作ってみてください。基本的に撮影は5分以内に収めたいと思ってますけど、 Wi-Fi がまだありません。あー、うまい。よっこいしょー。